は目標ははい、今日の目標は言わない朝も夜かかってて全然見通しが悪い。それだけや。第1投目、はい、岩崎さんも第1投目。どれぐらい安いでしょう。おお。でも初1匹。いや、バルブついてない？バルブ。これ開ければいい？うん、開けないと。あ、でも出てる。ああ、釣りましたね。ようやく1匹。ようやく。さあ、じゃあ次は2匹目を狙って。やりましょうか。さあ、岩崎さん2匹目。下がダッカイガに大きなすぎた方だが。なんだよ。おーしよっしゃ。おーしゃー。釣れた釣れた。おめでとうさん。それもデビルクラッカーです。ああ。これはその方向で重たかったら祭りじゃない。テンション緩めたらダメよ。お、釣れとる釣れとるから大丈夫だ。
やったか。やりました。おデビちゃんや。それもデビちゃんに連れたいね。はいこっち見せて、こっち見せて。はい。いくよ。ちっちゃいね。とりあえず2匹目。小さくても。またこれ。大祭りか。乗ってない？なんで？人探す。終わりました。感想は？試練の初回でした。厳しかったな。はい、感想は？いや、渋かったっすね。でも、堤さんの参拝ついてました。天気は良くなったけどな。天気は良くなったけども、超過は散々でした。浅見君が実際には何匹だ？2匹釣って1匹おまけという。岩崎さんが3匹。ちなみに堤さんは？私？たくさん。たくさん釣った指を見ました。うん。